もちろんチョコにスナック、キャンディーにガム、ゼリーにラムネにチーミーまで、まだまだ広がる駄菓子世界。その世界に住まう伝説を語り継ぐ者に会うため、今日も私はあの店へ向かう。待ってなさい、ココナツくん、必ずこのしだれホタルがあなたの力を解放させてみせるわ。面白おいしい駄菓子コメディー、だがしかし、そこのあなた、駄菓子を持って待ってなさい。